バウンティーラッシュ 4D。 4D の強みはスキル1。スキル1発動時自身の最大体力を 10% 減少するのと引き換えに、一定時間よろけ無効、状態異常無効、通常攻撃のダメージ増加など様々な恩恵が得られます。状態異常を克服しているゲッターというだけでもなかなかに強いんですが、他の効果も優秀で敵を倒して旗を取りに行くことができます。また 4D はダッシュ中よろけダウンをせず、お宝ゲージが 50% 以上の時ダッシュ速度が増加するので、敵を倒さずとも旗を取ることは一応可能です。ダメージカット特性も多い方である程度耐久できるゲッターなんですが、強化状態解除の敵がかなりきつい。スキル1短縮の特性が多く頻繁に打てはしますが、すぐに解除される可能性があってなかなかに難しい。吹っ飛ばしスキルがないのもゲッターとして使いづらさはあるので、現環境においては他のゲッターに軍配が上がりそうです。あのジュゴンさんも新世界の時目赤くしてたと思うんですけど、あれって薬の影響なんですか？バウンティーラッシュネプチューン。ネプチューンの強みは耐久性。自陣にいる時にダメージ 30% カットや、体力半分以上でダメージ 30% カットなど、ほぼ裸であるにもかかわらず、かなりのダメージを抑えることができます。中でもスキル2が優秀で、ダメージを 50% もカットしながら、自分含め味方の状態異常を回復。そして無効化できるバリアを張って時間を稼ぐことが可能です。現環境状態異常がなかなかに多いので、このスキルは非常に強力。回復特性も発動しやすいので、耐久は結構できます。ウタなどの防御シールド持ちキャラに対して強く出れるのもいいですよね。弱点としては対非能力者。能力者に対しては与えるダメージが増加する特性スキルがあって結構ダメージは入るんですが、非能力者に対しては少々きつい。吹っ飛ばしは普通に食らうので、よろけ無効特性やスキル2をうまく使うのが非常に大切になってくるのかなと思います。噂のなんじゃもじゃもん。え？いやだからなんじゃもじゃもん。はい？なんじゃもじゃもん。何言ってんだ君。死刑ね。やぐ。今回は上半期個人的に強いと思ったフェスゲントップ3見ていこうと思います。第3位、討ち入り波。感電状態を付与して攻撃力を上げていき、貫通スキルかつ防御力無視のスキルで KO を狙っていくキャラ。近接戦に弱いという面もありますが、一度感電を入れれば基本 KO できるのが強力です。第2位、討ち入りブルック。ダウンするだけで割合ダメージを与え、敵を凍結状態にできる可能性があるのは普通にやばい。ディフェンダーに欲しい要素を基本兼ね備えており、一つの旗を守る上では超フェスと比べても遜色ないと思っています。凍結巻き込みは要注意です。第1位クラッカー。オリン環境の救世主。状態異常を付与されると体力回復、そして攻撃力超増加。とにかく状態異常を扱うキャラに滅法強く、スキルもなかなかに強力です。明確な弱点はありますが、現環境では間違いなくお前がナンバーワンだ。長い息子が反抗期だ。おい我が子供たち、あいつを止めてくれ。なんで全員状態異常なんだよ。